すいません、バスソーラです。炎の強さがすごすぎて、今日めちゃめちゃすごいんですよ。カメラがまた落ちました。で、カメラをかれこれ20分ぐらい冷やして、で、画角を変えた位置さっきよりもちょっと遠くしました。遠くして、風通しの良いところにカメラを移動して、ここからもう一度きちんと焚き火の様子を撮っていきたいと思います。申し訳ありませんでした。よろしくお願いします。ではしっかり私は水分補給をしましたので、では始めてまいります。焚き火をどうぞお楽しみください。出すってのは大丈夫？はい。ちょっと待ってね、今火が落ち着いてるから、そっちの竹をさ、あれするわ。あれ以上わからんな。ちょっと待ってな。今、いい感じで火のような状態になってるから、今のうちにこう放り込んで、はいはい。あれ、トング使ってもいいよ。やけど、もちろん。そのためにトングがあるんだから。あんまりカチャカチャしないでね。焚き火の音じゃなくて、雑音になるから、トングは。カチャカチャすると。すごい。暑いわ。これ、ごめん、任せいい？どれ？これ、暑い。手が。これ、ごめんね。暑い。はい。大丈夫？避けてね。煙から避けないと死んじゃうよ、苦しくて。さあ、爆竹音を復活させるかな。はい。なあ、ダークペン。ちょっとまだ、溶岩動画載せんようにな。わかった。ここにあるテプラをちょっと片付けるから。ありがとう。上に。9。どうだ。おいで。こんなにも溜まった。朝も全部燃えてちゃうよ。そこら辺、こうなってる。ほら。そんなすよく覚えてる。
これもいいよ。いったのいいよ。いいか最高。じゃあ眠りから覚めた。いいよ、同じの引っ張ってた。ありがとう。眠りから覚めた。あ、ケツから入れていいよ。ケツから。どうも。ケツから。ケツから入れていいよ。頭でやって。いいの？そうして無理じゃんもう。苦しいっすよ。そういうこと。さすがにね、切らんとダメだよ、もう。やっぱり。ああ、もう無理。ああ、いい。静かになった？引っかき回すのが欲しいな。芸能人になってるのかってないかな。芸能人の形になってるのかってないかな。これで補う。ちょっとノコギリでここら辺から切ってください。芸能人はなかなかないね。
え、うん芸の字の形の竹はないね、なかなか。出して今見つけてくれた。あ、ごめん。どっちだね。置きをしたから、風入れる。風入れる。したから。はい、はい。火が出てきた。オッケーオッケーオッケー。そっちにちょっと切ったらこねといてな。ちょっと今こっち重くなりすぎて火がつかなくなっちゃってる。分かった。うん。
いてるな。お母ちゃん、はい。竹入れたかったらここから取って。はい、ありがとうございます。休憩する。暑い。休んで。ありがとう。頑張ってね。暑い。木の上に手やったらまずいよな、それ。さすがにまずいよ。全然軍手ちゃん消えないじゃん。大丈夫、ちゃんと冷えてるから。暑い。お母さんも休憩する。うん。暑い。逃げた。今逃げてきた。許可する？逃げてきたの許可する？暑い。痛い手が。お母さんもこの一本でいいです。ご紹介してなかった。今日の焚き火をしながらのおつまみはこちらになります。来るときに高いものが魔法のシールがついたことにより、とてもお安く手に入れることができました。美味しいです。以上です。目が熱いよ、これ。マスクしないの？ちゃんとしてるよね。顔焼けちゃ可愛いからね。
ほんとこのウグイスとキジはいつまで鳴くんだろう。案件、誰か答えをわしに教えてほしい。これ一年中鳴いてるのこの子たちは。うん、そうだね。生きてる限りずっと鳴くってこと？春の名物じゃないの？こういうオスの鳴き声って。こう結局梅と合体みたいな。外の名物種。ああ、なるあほど。野良仕事しなければこれは聞けないってことね。そうそうそう。ああ、なるほど。あの時期しか鳴かないもんだと思ってたら、年がら年中鳴いてるんですよから。だってさ、人もさ、季節が変わればさ、うん声が変わって歌声も変わるからね、もう変わるわけじゃないじゃん。うん泣けば同じ声じゃん。うん。そういうことじゃないの？なるほど。ねえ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 。さつき辻が咲いてる。ほら、あっち赤のちっちゃいの、あっち白のちっちゃいの。そうだ。後で写真撮ろうっと。春だねー。春だよー。ちょっと誰かの真似をしてみます。わかる人は答えをコメント欄までお願いいたします。これさ、本当にさ、このさ、ウグイス初めて見るご視聴者様は、こういう、なんていうの、音をダウンロードして重ねてるんじゃないかって思われるよね。こんなにもずっと竹切りに来る時も穴掘る時もね、お母さんがリアルマインクラやってた時のね時も焚き火の時もさ、ずっと泣いてんじゃん。これさ、しつけてるって思われるよね。うん。絶対。で、編集しててもさ、しっかりさ、美しい鳴き声でさ、犬、僕もカラス、僕もさ、こんなに綺麗に入ってるんだって。そう、犬、カラス、ウグイス、キジ、あとカエル。引きつけてんじゃないかって思われるぐらい、マジでいい音で入ってる。だってダストペンやお母さんの声よりもよっぽど綺麗に入ってるよ、いつも。で、犬はね、夕方になると鳴き出すんだよ。ワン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 って。で、カラスも夕方近くからカーカーって鳴き出すの。もう泣いてたよ、あ、泣いてたカラス。カワワワワって言ってカラスじゃ泣いてた。今日あれだね、カエルちゃん黙ってるね。カエルちゃん夕方か。結構遅い時間帯に泣き出すよね。だけど、ウグイスちゃんとキジちゃんは、もう真っ昼間からお天道様が高いうちから泣いてるよね、ずっと。それだからもしかしたら6時ぐらいからもう寝てる。朝の早起きで太陽とともに、うちのインコちゃんと同じように鳥目でさ、夜のうちは絶対泣かないじゃん、食べられちゃうから。だけどもう日が昇ってからはもう泣いてるんじゃない？あるな、それ一つあるな。インコちゃんたちはだってゲージの布を剥いだったのピャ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 って言うから、あれだね、それはあるかも。でも猫ちゃんたちは今なんだっけ、カーテン、新しいカーテン、何カーテンだっけ、日差しが入らない遮光カーテンだ、あれにしてから朝早くから泣かんくなった。前は6時からピャーピャーピャーって泣いてたのに、ほわーじゃなくてもうピャーピャーって。だけど今遮光カーテンにして7時20分のタイマーが鳴った途端ピャーピャーって言うのに、遮光カーテン抜群効果出てる。効果ある。で、特に今まで早起きでピャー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 泣いてたクーちゃんのところにはさらにもう一枚幕をかけてあるのよ。遮光カーテン側にもう一枚幕かけてあるもんで余計と騙せる。ニャンニャンはクーちゃんの付き合いでなんでか知らんけど、あ、クリち
ゃん泣いたから私も泣こうみたいな感じでって泣くから、でニャンニャンは本当に時間にならないと泣かないんだけど、クーちゃんは本当に遮光カーテンのおかげで泣かなくなった。6時からもうちょっと寝かせてって時間をずっと起こされてたんだけど、快適に寝れるように。そうそう、快適に寝れるようになった今。かなり良いよ。よかっ遮光カーテンの価値あった。た。まあ今までニャンニャンがトイレに砂をかける代わりにカーテンを引っ張って一生懸命トイレに引き込んでて、カーテンボロクソだったじゃん。ボロボロのさ、もうゴミのようなカーテンなのか何なのかっていうものがぶら下がっとったけど、本当に今あの子たちは自分の好きなカーテンが今度ゲージに囲まれて最高だった最高らしい。自分たちの匂いのついて。そうそうそう。あそこのね、塊の真ん中に硬いものがある。多分お母さんが放り込んだ太い木だと思う。なのでこの後竹を摘む前に一回もうちょっとほぐして、芯に空気を入れて、まあ、今いぶされて燃えてるんだけどさ、もうちょっとファイヤー欲しいじゃん、見た目的に。でお母さん踊りたいじゃん、ファイヤー見て。なもうちょっとしたら、今いぶされてるから、もうちょっとしたら炎を強くして、あれ踊る？ジンギスカン踊んなくていいか一緒に。ら。やだ。じゃああれ踊る？あれ踊る？学校でさ習わなってジンギスカンやなんだっけ、習ってなんだっけ。レンソーランソーランってのがある。なんだっけ、違うソーラン節じゃなくて。それはもういいってこれ歌詞わかんない。あ、そっか。あれあれよ。あれってね。あれよ。テクノのさ、テレレテテテテレテテ。何それ。テレレテテテレテテ。全くわからない。学校でやらなかったよ。世代じゃないかあ、そう。あ、そう。お母さんさ、爆竹は昔から好きなんだけどさ、爆竹っていうさ、ビジュアル系ロックバンドがいたの、学生時代。好きすぎてコンサート行ってるよ。すげえかっこいいな。かっこいい。ちょっとチェックしてみて、マジでかっこいいから。ボーカルすごい、どうやったらこういう顔になるのっていう顔してる。いまだに伝説の美少年、美青年、マジで。メイクをとってもかっこいい、メイクをしてもかっこいい、声もかっこいい。そっか、それで爆竹好きなんだな、昔から。爆竹も好き、ビジュアル系ロックバンドの爆竹も好き、煉獄さんの炎も好き。考えてみると結構統一感あるな。煉獄さんこじつけ感すごいけど。煉獄さんは炎じ爆竹は爆発音でしょ。だけど炎大好きじゃん、お母さん。昔から燃やしてるよ。素人なりにずっと。多分ね、燃やしてる人は大体炎好きだ大好きで、燃やしてる人って大体爆竹好きだと思う。だって青竹はバチバチ言うからね。そのうち松の木も伐採して出すから、松の木とかヒイラギとかいい音がするものまたどんどん燃やしていけると思うけど、この鷹山道具が終わっちゃえばね。がしかし炎は好きだな。絵もファイヤーパターンずっと描いてるじゃん、お母さん。あ、ごめん、嘘言った。今描いてない。
若かりし頃ずっと書いてあった。ごめん、嘘言った。ちゃんと訂正しんと。今はどういうの？今現在進行形で書いてるようなこと言った。ごめんなさい。ごめんなさい。今何書いてる？何も書いてない。ひたすら最近お母ちゃん書いたものってさ、アイスだわ。アイスだ。2年前ぐらいにココスのアイスを絵で描いて、覚えてない？覚えてない。こう手帳買ってたじゃん。あそこの一番最初のところに絵描いて本当？一番最近で書いたの猫だよ。ああ、僕のあげた。そうそう、本。ダストペンがくれた本の猫。そっか。そう。なぞってるじゃなくて。大人の塗り絵みたいなやつ。そうあれよ。あれ。一番近年で書いたから。書いたじゃない。あ、書いたに入る。謎にも書いたうちに入る。入らん。まあいいわ。まあペンを握ったのはそれだな。でも手元にあるボールペンが全部つかないっていうのはちょっと困るから、中の回芯をどうにかちょっと普通に文房具屋さんに行って買えばいいだけの話なんだけど、それをしてないっていうのがまずいよね。だってボールペンの好きな細さは 0.5 ミリじゃん。この前出すペンがくれたやつはあれは太い。0.7か。2ミリってそんな違う？2ミリはそう。2ミリだとこんな太いペンだったらじゃあ蛍光のラインペン。2ミリあれは5ミリ。じゃあ 0.2 ミリ。0.2 ミリ ?0.2 ミリはそう。0.2 ミリってそんなに違うってこと？ 0.5 そうと違う。だって 0.5 と 0.7 が全然太さ違うんだよ。そうなんだ。0.2 って普通の文房具屋さんで売ってるかな。専門のやつになるね、道具。0.1とかってあるのかな？いや、ちょっとわかんない。もう見たことない。多分ちょっとしたことで壊れそうだよね、先が。っていうか専門の道具になるから高いんじゃない？だってその分ボールの中のボールもすごいちっちゃい。そういうことになるから、相当いいものじゃないとね。すぐ壊れちゃう。見たことないね。専門店に行けばあるかもしれないけど、ちょっとお母さんのそこ未知の世界では、ちょっとね、ここを鳴らす前に火が当たらんようにして。実はカラカラいってる。いい音。はいよ。ここから重なりすぎて。溶岩だよね。いい声で鳴きますね。入るようになった。棒が。さっき入らなかった。いいね。いいね。いいね。
くないのにこっちは。全然準備が整ってました。まだ。どうも。切ってくれたりしていいよ。ノコギリ持ってくれ。はい、あ。まだここが硬いな。目が痛い。目が痛い。すごいね。なんで来るんだこっち行けばいいが。
粉雪みたいだったのさっき。灰が粉雪みたいだった。ここら辺いけるか。火が出てきた。重い重い。よしよしよし、いいぞ。いいねいいね。はいはい。
す。